サルト、以上サリと三条ビリです。ぴょんぴょん。はい、今日はですね、あと2日で家っていうことで、家の揚げお菓子を作りたいと思います。2人とも家って何だと思う？お客さんがいっぱい集まるんでしょ？そうだよ。ウイグルのお正月でしょ？そう、ウイグルのお正月みたいなことです。そしてイスラム教ではこの決まった1ヶ月30日に断食をやります。はい。2人とも断食やった？やってない。やった。朝から半分、お昼までならやったよ。はい、断食とは日が上がる前にご飯を食べ、日が下がってから夜ご飯を食べてやる断食です。そしてその断食の30日明けにローザイエットがあります。そのローザイエットでは朝に男性たちはモスクに行ってお祈りをしたり、それからお墓、先祖様たちのお墓に行ってお墓に行きます。その後どんどん自分たちが行ったり、それともお客さん来たりとかして、あとお母さんやおばあちゃんとかその人たちの家に行ってお祝いをします。だけど今年はコロナウイルスで残念ながらそういうのは来るか分かりませんねえ。来るといいです。でも今日コロナだから来ない可能性も高いよね。はい。で、今日はそのお客様が来た時にはこの前ミヒマンダーチ友達が来てどうやってやるかを紹介しましたよね。そのやつみたいにお菓子をいっぱい並べる中での一つでも、そのお菓子の中で一番目立って一番作る揚げお菓子を今日は作ろうと思います。そのお菓子はサムザーです。サムザーはちょっと作るのが難しいんですけど、ウイグルの揚げお菓子でこの中で回るって感じで、最後にちっちゃくなってこの束みたいになって美味しいんですよね。小麦粉で作って美味しいから美味しいし、もう本当に美味しいんです。で、今日はその作り方を教えます。はーい、作っちゃおう。ではサムザー作りよーいスタート。材料は小麦粉 1.5kg、匂いがないサラダ油180グラムくらい、塩 8g、山椒と玉ねぎなんですが、さっき私たちは準備してたんですが、山椒と玉ねぎを混ぜた入れて5分くらい茹でたやつを冷やして、で少し立たせてからこの中身はいらないんで取っちゃいます。それでは取り終わりました。これで生地を作ります。油を全部入れます。初めに入れ終わりました。それから塩を入れます。少しだけ。それからこれを入れて混ぜての繰り返しをやります。混ぜたら手で後からやります。
硬くなく、そんな柔らかくなくやっています。さっき山椒と玉ねぎの汁入れましたよね。その汁の理由は何で入れたか分かりますか？それはサンザーっていうのはちょっとブツブツっていうかふっくらブツブツがあるんですよ。そのブツブツがあると美味しいし、そのブツブツをやるために山椒を入れます。あともう一つあるんですが、それはサクサクになるためです。山椒はサクサクの方が美味しいので、サクサクにするにはその山椒の汁を使うといいです。30分くらい経ちましてから、だいたい 200g くらいに切ります。油を塗って30分くらい休ませます。30分くらい休ませてから、これを取って真ん中に穴を開けて、こうやって大きな丸を作ります。初めてこんな感じにやります。私はちょっとできないので、今日はお母さんにやってもらいました。手に柔らかく垂らす感じで同じ感じで手にやります。できてからさっきやったみたいにこうやってぐるぐるって感じでやります。それから長い箸でこうやって両方やって、ちょっとこんな感じで同じように同じ大きさにします。で、一つの方を少し焼かせますね。油は危ないんで、子供はなるべく近づかないようにしてください。で、ゆらゆらつけて、形を整えた丸い感じの形を整えたら、整えて一回そのまま切ります。それから抜きます。こんな感じですね。ちょっと火をちょっと弱くして、またちょっと押さえた感じで、このまま。これで繰り返します。ちょっと待ちます。やります。で、焼き上がったと思った時にはこのまま取って汁を落とします。油ですね、油。そして皿に丸い形で丸い形でこんな感じでできます。さっきやったので全部で丸くなります。で、だんだん積み上げていくと綺麗な形になります。出来上がりました。お客さん用だからあっちのやつで熱のだから上から食べてね。今は私ね、いいんだ。勉強コーナーその11。はい。この前は色を覚えましたよね。今回は春、夏、秋、冬を習います。はい。この前はその色を覚えて終わらせました。今回は春夏秋冬、さりちゃんが言ってくれましたよね。はい、それでは覚えていきます。春、バハール、春、バハール、春、バハール、夏、ヤーズ、夏、ヤーズ、夏、ヤーズ、秋、キューズ、秋、キューズ、秋、キューズ、冬、ピース、冬、ピース、冬、ピース。さて、覚えたかな？はい。最後に、あと2回、後ろから読んでみよう。冬、ピース。
終了です。実はこのバハ春、もう一つ言い方があるんです。それはあやてやずです。その意味は、あやたは明日で、さっき覚えたやずはさっき覚えた夏です。で、明日の夏っていうことです。やずキューズはないよ。だから、明日は夏っていう意味で、次夏なんで。そういう意味です。はい、今日の授業は終わり。リクエストやコメント、チャンネル登録もよろしくお願いします。グッドボタン押してねー。バイバーイ。